解理解。前髪切ったんですけど、写真じゃ誰も気づいてくれんかったけど、これで見たら結構切ったくない？結構ではないけど。やっほーい。髪抜けそう。やっほやっほーい。うん、1センチも多分切ってない気がする。5ミリぐらい5ミリぐらい切った。なんか一回カットしたんですけど、めんどくさくて、ほんまはもうちょっと切る予定やってん。結構全然切ってないやん。だからほんまは切る予定だったんですけど、いたたたただったんですけど、ちょっと一回切ってめんどくさくなっちゃって、なんか髪の毛抜けてる感覚やのに、抜けてないってことは抜けてないんかな。床に落ちてる髪の毛散乱するけど今日抜けてない。なんでやろ。多分1センチも切ってない気がする、今日に関しては。それで気づけって言ってた。なんか最近マジで疲れすぎて本当に元気がなくて本当にやばい。なんか撮影とかあっても本当に元気が出なさすぎて、なんかお仕事だから元気やらなって思ってるねんけど、なんか疲れすぎて元気が出ないです。とりあえず元気に見えるようにリップ塗った。結構してよー。髪長い。レッドモールあんまり意味ない気がする。あれ、そう、最近まっすぐなんよ。ちょっとあの発明した、まっすぐの前髪を。でもな、最近ちょっと前髪の量を増やすか迷ってて、もうちょっと量欲しいな。けどれな、似合うかな、量、前髪重いの似合うかなって思ってて、全然切れてない薄い方がいいかな。みんな疲れてると思います。なんか長期戦が結構俺な苦手で、それコンサート前のリハとか長期戦結構苦手だから、結構気分転換しなやってけねーって感じですけど、そんなことやってる時間もないので頑張りますいや、それな、元気ないとか言って5時からあんなんすんなよって話よな、それやったら前髪重い方がいい、ほんまに、ほんま。え、なんかエナドリ系飲めへんくて、そう、飲めないんだよね、美味しくないやつ。前髪なし、でも前髪なしとかマジでしたことないよな、まあ、できないんですけど、研究生邪魔で前髪よけるぐらいしか僕は薄いよ、おもろい、待って、普通におもろいお見送り鍵屋可愛いねって言ったけど、話しかった。え、マジ。え、でもなんか限れななんちゃらみたいな言ってくれた人おる気がしたけど、あれ可愛いねって言ってたの、多分聞こえてなかった、あれな。けども限れななんちゃらって言われたから、あ、褒められたんかなと思って、けど多分聞こえてなかったですね正直に聞こえてたよとか言うよりいいでしょ、多分ね。こちらの声もあんまり多分届かへんから、なんかお互いもっと大きい声で頑張っていこうぜって感じで、ありがとう、でも可愛いって言ってくれてえ、コンサートで挑戦しようかな、前髪重いの。え、あかん、それ失敗したらあかんか。似合ってなかったらさ、なんかカメ子とかあるしさ、なんかカメラ撮ってくれる人がさ、なんか撮ってカメラ見て、え、なんかかきれな違う、なんかカメラ越しのさ、なんかかきれなを見て、なんか普通のかきれなを見てたら、なんかあーかきれなーって感じやけど、カメラ越しの自分が撮ったカメラ、あ、写真見て、え、なんかかきれな違う、やっぱダメだってなったら嫌じゃない
かけれな、ダメだ。だ、熱っ。何この部屋、熱いねんけど。外めっちゃ涼しくて、マジ涼しいと思って。今日多分ダンスして外を歩いてなかったら、多分何あれだと思うんですけど、寒いぐらい。え、寒いぐらいよな今日多分。多分ね。わかんないけど。ねえ、朝から返信してくれたみんなが。公園おつ。子犬した。マジそれな、コンサートまでマジあと数日。え、というかマジでどこまで情報出てるかが分からへんけど、幕張の週、幕張の次の週か、幕張の次の週マジでえぐいねんけど、マジでやばいねんけど、幕張の次の週やばいです、マジで。どこまで出てるんか。幕張の次の日は声出しじゃん。その次は違うお仕事で公演じゃないんですけど、どこまで出てるか分かんないんですけど、まあ出たらみんな頑張れって言ってください。こんなやばいって言ってたからこんなやばかったんやって思ってね。気がせ気がせよーん。誰め疲れすぎて思んないことしか言わへんくなる。ジュウが初めて制服のメイク、ゆうちゃんアイロンの楽しみ、わーいわーいわーい、楽しみ。テレだね、テレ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 ポーズ叫んでね、公園で。カメラ撮ってくれるかな、みんな。持ってほしいな、マジプリクラぐらい加工してあげてください。冗談ね。お、2日連続、マジ？ってことは、15の目は、15の目がもういつの目かわからん！公園の予定考えたらわからんくなるからやめて。最低。2日連続で会えるの嬉しい。普通はさ、なんか「わーい、2日連続会えるの嬉しいね」とか言うのにさ、「公演のよ」って言わとってとか逆ギレ逆ギレ野郎でおもろい。気をしてよーん。今日公演に入場するとき久美ちゃんの先生だけど見てた。あ、今日見てましたよ。けどそうそう、ずっと見てるわけじゃないけど、でも見てた見てた見てた、カメラ見てました。まがいの次の日か、まあ頑張ろう。マジ思った、アイドルステップの話が出てきてちょっとかきれなもうできなかったから、なんか真剣に聞いちゃいました。結婚していいよー。うん、匂わせてもた。でも限りなもう分かんないです、あんま。まあ、仮の次の週でしょ、声出しじゃん。ああ、はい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 。大変でございますね、私は。結構大変ですね。え、結構過去一かも。毎回過去一よな、そんなん言ったら。そんなん言ったら毎回過去一やねんけど、結構過去一。アンダーたくさん出てるから見に来てね、カモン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 。はぁ、疲れた。疲れすぎてもんね、通常運転。おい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 、
あ、こういるんか。いや、全然全然全然可愛いの撮ってね。でも俺限りなはいっぱい目まばたきをしちゃうので、目を閉じてるので、目閉じちゃうから、いっぱい連写しても多分100枚撮っても3枚ぐらいしかいいやつないかもしれん多分な。ねえ、珍しい近い公園当たるのね。いやね、むしろむしろ、やーい、嬉しいよ、ありがとう。そういうことね。数年後にはダンス好きになってるってこと。いや、今嫌いみたいな感じやけどそう、なんか上手くなってるみたいな、上手に。結構過去一、結構過去一やけど、まあ、いつも過去一だから、まあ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 、いつも過去一ですからね。投げてしまった。お、当たったらいいね。大変やな、幕張から名古屋って。久々っていうか、チーム E では初めてかも、通常公演は。レナは、ねえ、ほのさんと MC ね、できた、あの時嬉しかった。嬉しい。10月16はどこだっけ、いつだっけな。いつだっけとか言って全然何も考えてなかった。多分みんなにバレとうと思うけど16は、あ、制服の面、次ね、次の日ねちゃんと考えたらすぐに出てきた。考えてなかったけど、いつやっけとか言って考えてるふりしてました。さっき昼の配信毎日、イエーイイエイイエーイ。16の声出しはいつの声出しかなって思ったら、制服の次の日ね。明日の予定は内緒。いや、別に内緒じゃないけど不利してた。なんか、あの、最近っていうか、最近生誕祭とかも多いじゃないですか、私が出るアンダー公演なんですけど、正直レナ的にはなんかレナのファンの人は DMM で見てほしいし、まあ、全然なんか、なんていうん、全然そのメンバーが好きで応募する人もおると思うから、それは全然いいんですけど、なんかサイリウムとかはなんかその主役のメンバーのサイレムを振ってほしいなって思います。なので、はい、よろしくお願いします。最近生誕祭がよく多いからなんか気になっちゃったんですけど最近ね、アンダーがほぼ生誕なので、まあ、制服の目とかも生誕祭多くなってくると思うけど、特にアンダーは思いますねはい、アイスのみー、かわいいよね、やほーって思いました。最近のアンダーで思いましたすみませんね、なんか謝るなら理由あるよって感じですけどなんかすいません
なので声出していこうぜは通常公演なので、ぜひ応援しに来てね。ペンライト買いまくるな。ユニットとかはねあれですけど、アンダーに関してユニットがないから、そう全然ね、もうお見送りとかでもあれですけど、はい、でもなんかお見送りとかでも、そうなんかかぎれなの T シャツにかぎれなのグッズにみたいな、あんまりいないんですけど、まあ、たまにね。たまにいるから、そうなんかその人が悪いとかじゃなくて、なんかレナ的にはなんかあの服とかはなんか通常公演とかかぎれなの生誕祭の時に来てくれたら嬉しいなって思いますね。はい、はい、よろしくお願いします。バイバーイ、おやすみ、明日も頑張りましょう。さあ5時攻撃があるのかないのか、あるのかないのか、みんな急いで寝ないと、5時に備えるために急いで寝ないと。さよなら、バイバーイ。出したねー、バイバーイ、おやすみー。バイバーイ、バイバーイ、バイバーイ、バイバーイ。